逃げたかと思って逃げたらジップ貼って追おうと思ったんですけど上でした。電話かな。マイナス6時は出てよ。マイナスさっき何なんだっけ。マイナス6時さ荷物だから待って いや、カジュアル調子はやっぱり下がる、これは。お腹減ったな。アルノさん、何か食べました？食べてないですね。俺で食べてたよ、めっちゃ腹減りますよ。スープにソーセージが入ってたんで、それを夜夜食として食べて、それとパンをちょっと食べたくらいですね。しのいでるんですね。腹減ったな。どんな荷物を取りに行ってるんだ。確か北海道に住んでるって言ってたんで、なんだろう、親のなんかかもしれません。なるほど、いいな。わかんない。北海道、確か北海道。アルノさんはどこに住んでるんですか。東京ですね。ああ、同じですね。ああ。東京割といないですよね、なんか。そんなことない。そうなんですよね。東京多いはずなのに、ネットだと割と東京じゃなかったりするんですけれど。なんか近畿寄りとか結構いません。ああ。今日大阪とか。いや、でも、いつも遊んでるメンバーは結構なんか東京の人揃ってるんですよ。なんで、27日に渋谷に、集まることになりました。初で、そのうちの一人とは会ってるんですけれど、はいはい、その他の人とは初めてですね。いいですね、東京。 APEX の知り合いですか。そうですね。いいな。ひまわりさんと社長さんとカエルくんっていう人なんですけどね。ひまわりさんはエーペックスから SPS 始めて、ダイヤタイルです。立ち回りは自分より強くて、ソロで1対1ソロで1対1だと五分五分みたいな感じです。すごいです、エーペックスから始めてそこまでいける。そうですよね。
キュウリラも抜かされちゃったんで。シーズンバンクやってます？やってます、二人とも。遅いな。いや、すごい荷物いっぱいなんじゃないですか。ああ。確かに。どうします？あ、全然待ってもいいですけど、ね、全然。ああ。時間見てるし。でも、あれだったらいつに行ってもいいですよ。でも。生き抜くにあれをやりませんか？ウィンターエクスプレス。ああ、あれ。そういますね。長引かないですかね。大丈夫ですか。あれ長引きますよね。あんまやってないんだよ。まだ 2,3 回しかやってないんですか。これ75までやんなきゃいけないんで大変ですよ。まあやるかどうかは決めてないんですけれど、はいはい、選挙を75回しなきゃいけないんでちょっと。これもあるかもしれませんね。こっちがもっと激しいと思います。ああ。そちらより。これ3人なんですよね。3人っていうか3部隊なんですよ。どうしよう、何が一戦だか。力を合わせれば勝利に巡る。すぐ強いな。あ、これはちょっと申し訳ないんですけれど、なんかノリというかふざけて同じ試合入ってダメージ稼いじゃったんで持ってないです。クレジター、何ですか？あそこいますね。やばい、ジープに R9 持ってる。タイプだ。これ渡します。 R9 についてたら殺せる可能性が高いんで。
怠慢だ、これは。これ戻ったわ。了解。いいよ。何取ってきたの？こういうさ、リュックサック。リュックサック？なんだ。こういうの。あ、なんだ。誰だ。あそうですね、罠張らないワトソンって多いんですよ、なんか。これは割れてる。怠慢だ。グレ刺さった。何人だ。使用車両になれ。ラスキャンしよう。上か。変に上かな。ウィンターエクスプレス。やったことある。これウィンターエクスプレスだよ。プルマッチでめっちゃ強い人だったらやれやるから、なんか打ち上げの練習にはなります。なるほど。あと、まあ、タイマンだ。上がってます。行ってろ。じゃあ渡しときます。罠を払おう。
トラップは置かないんだ。どういう張り紙だよ。まあまあ張ってくるだけ。まあでも大差でな。